越中島公園は東京都江東区越中島一丁目にある隅田川の墓川沿いの区立公園である。1971年4月1日開園。水辺に沿って北は大島川水門、南は清澄通りまで伸びる南北に細長い公園。ベンチが多数あり園内は夜間でもかなり明るくデートスポットとして利用されている。主に英体橋。 中央大橋、大川端リバーシティ21や場所によっては、東京タワーなどの夜景、さらに運河を流れる屋形船などを見ることができる。アクセスが良くないためか、都心に近い割には、利用客が少なく、静かに過ごせる公園なので、ジョギングや散歩を楽しむ人が多い。また桜が植樹され春には、花が楽しめる。公園内は大きく三段に分かれ、 最下段にも段差があることから厳密には4段である。上から3段は共にスロープでつながったバリアフリーで足腰の不自由な人や車椅子、自転車に乗りながらでも移動できる。上段はメインストリートで子供の自転車教習のための小型信号機や車線のほか、簡易な砂場や幼児と小学校低学年の子供が水遊びできるジャブジャブ池などがある。中段は ベンチと草花に囲まれた静かな通りだが、幅がやや狭く利用する人は少ない。下段は前述した通り実質さらに2段に分かれている。船舶が運河を通って立てた波が公園岸に伝わった時や、満潮時や大雨後などには再下段に運河の水が浸水し、水に触れることはできても水質は良くない。また、水上バス、東京水辺ラインの発着場がある。 さらに侵入禁止ではあるが浸水テラスがある。園内のスポーツ施設は無料で利用でき、下記はプールとジャブジャブ池、7月中旬から9月初旬を除く時期に自転車を貸し出している。なお、公園北側は水門付近で行き止まりで、いまいち北側の公園で入り口がわかりにくいが、上段から大島川水門横にある山種通用橋に併設してある。 公園出入専用歩道橋と繋がっており、そこを渡ると公園の出入りが可能。通年入園自由、無料、バリアフリー、男女別型トイレベンチあり、専用駐車場、飲料自動販売機なし、釣りか。信号がない、車が少ない、夜でも明るい、景色が良い、通路が整備されているなどの点から、下記のコースは犬の散歩、ウォーキングジョギングなどの定番コースである。 徒歩では1周40分程度、ありがとうございます。